かってんのか。Yeah.
Before you go, let me get contact for you. Yeah. Yeah? Because I'm going to be there next year. Yeah, yeah. Yeah. You have Facebook? Yes. Oh, good. Okay. Okay. Let me get a pin on. Come okay, on. Okay. もうこの50前にしてもずっと友達が増え続けちゃってどうしてもう覚えきれねえよ。さっきいらっしゃってた日本の方は、あいつはこの間先輩来たじゃん、はい、あいつは後輩なんだよ。同じ高校の。イエス。いやこっちに渡ってバンドやってたんだけど、はい、まさかまさかのサンフランシスコ。サンフランシスコにいるとは思わなかった。あいつどこ行っちゃったんだ。そうだ、探してこなきゃ。もらってやってたんですけど、うん、シールドの調子が悪いのかと思ってシールド貸してくれっつって、うん、他の人に借りたら、うん、そいつが来て、うん、その借りてたシールドを渡したら、うん、外にバーッと大きいの見えて、え？ライブ中？ユーワンっつってライブ中。本当に？うん。あ、そうなの。全然心よく貸してくれないなって、ちょっと悲しい気持ちになりながら。そうなんだ、そうなんだ。 Thank you very much. Yeah. See you. Yeah, see you. Thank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  you very much. Thank you. You guys have a safe trip. Yeah. See you. Yeah, see you. Thank you. ユーズのツルの名前忘れちゃったよな。シューズ。え？シューズ、シューズみたいな。シューズは、だから、マサトのツルだよ。え？あ、そう。It's not taking me there, because you're not taking me there. I just like to eat something. I'm going to take it. Hey. Okay. Okay. What the fuck? Hello. Thank you. Wow. Wow. Nice break. Yeah, thank you. Yeah, Everybody, how many babies we have? Everybody, come in. Yeah, it's a party. Everybody, hey, come on, get in. Everybody, come in. Everybody, come in. Oh my god, it's a fuel station. 完全に何だか分かんないけど、想像を超えた展開に良しとするしかないけど。There's some serious shit. Okay, don't play anymore. Let's get serious. Yeah, I'm just making sure everything. Okay. Just make sure because this is gonna be a long interview. Okay. Like, so, this, so why are you going to be in here for 5 minutes? Are you announcing we're gonna be in here for 3 hours? How many times are we gonna be? What? No, no. 15, 20 minutes. It's gonna be like. Go. Who the fuck are you? That is We are systematic this. Say it again. Yeah. We are fucking systematic death. No. Yeah, yes. Why the fuck the name systematic death came about? Why systematic death? なんでシステマって名前にしたか。兄貴。かっこいい名前がなくてクラスの曲から取ったんだ。That's good. Okay. Do you guys fucking know you affect the world? Do you guys know that you affect the world? Every person that listens to hardcore punk in the world, from South Africa to fucking Kazakhstan, from fucking Netherlands, from fucking Australia, from fucking Hawaii, do you guys fucking know? They don't care, dude. No. Do you guys fucking know already, that? They don't know. Hold on. Fuck all this shit. Do you guys know that you do that? You change people's lives. Do you guys know that you do that? You guys know that you do that. And what do you have to say to the people all over the world? What do you have to say to people all over the world
that appreciate your music. What do you have to say to these hopeless people? Hopeless people, because a lot of them are hopeless. And when they hear the truth, they feel good. They express themselves. They feel good. What do you have to say to the worldwide fans right now? Loud and here. やり続けることだ。幸いの若い2人が入ったことで、それ回転が早まったっていうのはちょっと思ってて、やっぱちょっと曲作りとか、こういったツアーの感覚とかも、まあ、狭めていけてんのかなとか、いろんなライブできたりするのかなっていうのはあるんで、うん、まあそのオールドスタイルもあるんですけど、僕は僕の新しいシステマを出していきたいなと思ってます。私は本当に入ったばっかりで、その80年代のハードコアとかっていうことを考えると、もう30年分ぐらい私は知らない人間なので、もう自分から出てくるものをやるのみというか、まあそれでそういう世界中の聴いてる人がに何かまあこう、うん、パワーを与えられたらそれは嬉しいことだし、うん、もうそのまあ重みがあるのを理解しつつ、まあやれることは自分から出てくることしかないです。はい、何の話してんだ。世界中で聞いてる人がいて、どう、ああ世界中ね、どう思うかどうしたいかみたいな。聞いてこい。真剣に考えてるね。Difficult. Very difficult. だけど、やり、なんだっけ、キープボーイ、俺たちの聞いてそれが励みになってるような人がいるっつうのはありがたいね。Thank you so fucking much, bro. 全てのものの始まりだから、これを俺は書くんだって。ニューヨーク人に書いてる。本気ですよ、これ。さっきから何だろうなと思ってたけど、よく見たらドキュメントされた方がいいのはこいつじゃねえか。孤独の夢、お前もこういう声でかよし、じゃあ行きましょう。ありがとうございます。じゃあ、まさきだ、ホテルで。わかった。はい、今日コバさんって何年ぶりぐらいに会ったんですか。今日4年ぶりぐらいですね。4年ちょいぶりというか、本当に行く、こっちに来る前に会ったぶりです。何にもコンタクト取んなきゃいきなり来たの。そうですね。すごい。あのそのグレッグなんかのデスクレイブすごい友達なんですけど、なんかそう一緒になんかシステマでやるよって聞いて、それまで全然そのインフォメーション知らなくて、横地みんな日本のハードコアすごい知ってますよ。僕よりも全然知ってますよ、なんか。はい。回っちゃダメって書いてある。さあ、ありがとうございます。どうも。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。気をつけて。はい。気をつけて。ちょっといろんなこれトピックがこれ渋滞してるんで、ちょっと一個ずつほぐして喋らせてもらうんですけど、まずはその前回ね、あのエピソード4の時にちょっとうまいことあれ楽器借りられないんだねってあったけど、まあ、なんとかあれ交渉して、あの直前じゃないバンドのやつに借りたんでしたっけ、あれは。そう、グレッグがもうギター片しちゃったっすけど持ってきてくれて、あ、デスグレーブのグレッグのギターだったんですね、あれは使ったやつがね。そうそうそう。で、まあ、ライブをなんとかしてたんですけど、シールドだけは前のバンドのやつだったんですよね。そうそう、シールドは前のバンドのやつに借りてて、はいはい、まあ、ご覧いただいた通り
まあちょっと接触が悪くて接触あの、ね、そう接触が悪くてちょっとごめん他の人貸してよってやったらそいつが来て、うん、ちょっとねお怒りになられてっていうくだりはあったんですけどね。はい。でまあ俺はねちょっと思ったのはまあいきなり確かに貸してくれって言われるのもまあ気分が悪いのかもしれないなと思う。俺は貸すけどね。俺はすると貸すけど。注目すべきはそこじゃなくて、安藤のピンチを俺が、はい、ノバコレベルの MC で救ってた。完全にあれ俺の MC で助かったなと思ったけど、今見るともうちょっと早く喋れるって思うんだよね。素晴らしい、素晴らしい。もうハイスクールスチューデントハイスクールスチューデントこれでもだから MC で言うとそれこそしげるさんとか MC することあるんですか。ない、まあ、全くないんですか。日本でもしない MC 日本ではちょろっとねしてるかしげるさん余計なこと言うから喋るなって言われて何があったでこのあとこの日の打ち上げが、まあ、アンドリーにギター貸してくれたジェス・グレイブの、ギターグレッグがスタジオやってて、そこでこれ飲まないかって当日言われたんですか。なんか当日ね、うん、来てくれっつってて、うん、はいはいはい。なんかあそこのスタジオで誰かメグリングしてんだろ。ブラッシュガニオンとか。スマッシュガニオンって、うん、スマッシュあそうスマッシュやってるっすよ、うん、スマッシュフェイスもやってるんですか。うん、すげえパンク基地だったよあそこも、うん、あすごいみんなに見せたいと思ってね、うん、ね日本の女の子たちに。これでもそうそうで俺削っちゃったんですけど、うん、確かね口ではねシステマティックデスもここで撮ってくれよみたいなねことをねボソッとグレッグ言ってるところありまして、うん、でもそれだけですか、うん、アンドリーはあのノラをここ紹介したっていうのはそうそうそう、うん、俺がきっかけで、うん、なんか海外でレコーディングしたいっていうから、うんうんうん、なんでもまあいいんじゃねえかと、まさに前回エピソード4の時は静かだった、マザーズさんの連れのシューズが、うんまあ発言でもありましたけどドキュメンタリーフィルムをなんか作ってるみたいな感じだったのかな、うん、でわざわざこんなシステマティックデス日本から来てるからインタビューさせてくれっていう話があったんですよね。罵倒されたもんね。そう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 覚えてることありますかあの瞬間。キャプテンがひどかったっていうのは俺だってあんまり覚えてないでしょ。でしょ。これどっかになんか公開されてたんですか結局。いや、それじゃないでしょ、うん、見てない、ね、アメリカ行った時は見なかったんですか。見てない見てない。あ、そうなんですか。そんなしなかったですね、うん、そういえば、うん、シューズが車で迎えに来てくれて覚えてます、うん、それでマザクさんについてって、うん、その時いろいろ話しましたけどでも映像の話しなかったですね。というところでエピソード5でした。12月26日エルプエンテシステムワンよろしくお願いします。あ、出てるのがあんまりこう Welcome to Washington ねえ、yeah. どうぞ、こちらアンド次回、システマ、エピソード6タムザラのシアトル。